開けろ、警察だ。お母さん、お母さん。こんばん、ジェットコースター、ミステリー案内人です。ねえ、案内人さん、今日はどんな忌み怖の話をしてくれるの？今日も5つの忌み怖のお話をさせてもらいますよ。お、どんな怖い話があるんだ、楽しみだな。今日も登場人物は黒猫ファミリーの皆さんに演じてもらいましょう。それではどうぞ。第1話、僕のお母さん。僕はお母さんと2人暮らし。僕のお母さんはとっても優しくて、僕のことだけをいつも考えてくれているんだ。ねえ、お母さんはあなたが一番大事。あなたのことだけを考えて生きてるからね。うん、お母さん、僕もだよ。僕もお母さんが大好きだよ。ある日、お母さんが用事があって出かけることになったんだ。お母さん、どうしても出かけなくちゃいけないんだけど、あなたは留守番できるわよね。うん、大丈夫だよ。誰が来ても絶対に出ちゃダメよ。世の中には怖い人がたくさんいるんだからね。うん、大丈夫だよ。絶対に鍵は開けないよ。お母さんはとっても心配性なんだ。僕はちゃんとお母さんの言うように、玄関に鍵をかけて絶対に出ないようにしたんだ。こんにちは、宅配便です。宅配の人がやってきたんだけど、僕はお母さんの言う通りに出なかった。お母さん遅いな。お土産買ってきてくれるかな。すると今度は玄関を激しく叩く音がした。開けろ、警察だ。突然僕の家に警察がやってきて、僕は警察に捕まった。お母さん、お母さん。そしてそれ以来、お母さんとは二度と会えなくなったんだ。あなたはこのお話の意味がわかりますか？何があったの？まだ子供よね。警察に捕まるようなことを何かしたってことか？家に警察が踏み込んでくるのはよっぽどのことです。これは男の子が罪を犯して捕まったのではなく、保護されたと考えていいでしょう。お母さんは男の子を家の中から絶対に出さないように、人と会わせないようにしていました。ということは、母親だと思っていたのは誘拐犯？そうです。男の子はだいぶ前に母親だと思っていた女性に誘拐されて、実の子として育てられていたんです。そして女性は捕まり、男の子は警察に無事保護されたのですが、男の子にとっては誘拐犯が母親と思っているんでしょうね。じゃあ母親と二度と会えないっていうのは、捕まって懲役刑を受けているということですね。そんな意味があったのか。それでは次のお話です。第2話、死に顔カメラ。俺の名前はカイト。今親父の遺品整理をしている。親父が死んだのはついこの間。まだ55歳だったのに心筋梗塞だった。このカメラ、親父が死ぬ前に使ってたな。そう、親父が死ぬ直前になぜか自分の写真をタイマーで撮っていたんだ。撮られている写真のデータを見てみると、親父の写真が一枚だけ残っていた。なんだよこの写真。写真に写る親父の顔は目をつぶり、青白くてまるで死人のようだった。日付を見るとタイマーで自撮りしていた写真に間違いなかった。写真を撮った時俺もいたけど、こんなに死人みたいな顔してなかったはずだけどな。俺は気味悪くなったが、親父の最後の写真だし、カメラを物置から出して自分の部屋に置くことにした。すると母親が置いてあるカメラを見ていった。そのカメラ出してきたの？怖いからしまっておいてよ。なんで？お父さんがそのカメラは死んだ時の顔が映るカメラだって言ってたのよ。なんだか怖いでしょ。だから中のデータは見ないで物置にしまっておいたのに。死んだ時の顔が映るなんて、そんなはずないじゃないか。俺は親父の死人のような顔が横切ったけど、そんなはずないと思って母親の言葉は無視することにした。それからしばらくして俺の彼女が遊びに来た時のことだった。へえ、このカメラにそんな話があるの？うちの母親はさ、そういう話をすぐ信じちゃうんだよ。嘘に決まってるよ。ねえ、試しにさ、写真撮ってみようよ。え？
いいじゃん、ね。彼女に押し切られ、結局そのカメラで写真を撮ることにした。俺は撮った写真を見てゾッとした。そこには血まみれの彼女と青白い顔をした俺が写っていたから。あなたはこのお話の意味がわかりますか？彼女が死んじゃうってことだろう。死に顔が写るカメラっていうのは本当だったんだな。血まみれってことは交通事故とか、大変なことだったのは間違いないわよね。そうなんです。この写真を撮った数ヶ月後に彼女は交通事故に遭い亡くなってしまったんです。ただそうするとカイトさんを見てください。カイトさんは別に普通じゃない。ちょっと顔色が悪い感じはするけど。でもさ、死に顔が映るカメラっていうのが本当なら、カイトも死ぬ時の顔が映るってことだよな。もし年を取ってから死ぬなら、老人になったカイトの顔が映るってことじゃないのか？そう、カイトさんは写真を撮った時と同じく若いまま、カイトさんも近いうちに亡くなってしまうということなんです。そう来ると思わなかった。それでは次のお話です。第3話、真夜中のトイレ。僕の名前はトム、中学2年生だ。僕の中学はサッカーがとても強くて、サッカー部は毎年全国大会へ行くくらいなんだ。そのサッカー部で僕はレギュラーに選ばれたんだ。嬉しくてもっともっと練習をしなくちゃって気合が入ってるんだ。サッカー部のレギュラーは夏休みになると学校の教室で1週間合宿をするんだ。あまりの厳しさに脱落する人が毎年何人もいるという地獄の合宿だ。それでも僕はみんなと一緒に過ごせることが楽しくて、練習にクタクタになっていたけど、すっごくはしゃいでいたんだ。おいトム、あんまり飲み物飲みすぎると夜中トイレに行きたくなるぞ。行けばいいだけじゃないの？そうだけど、ここは学校だぜ。この教室からトイレまで結構あるし、夜は真っ暗だから怖いぞ。そのくらい大丈夫だって。友達に忠告されているのに、僕は案の定夜中にトイレに行きたくなってしまった。ねえ、トイレに行きたいからついてきてよ。友達は起きてくれなくて、仕方なく僕は一人でトイレまで行くことになったんだ。真っ暗で怖いな。歌でも歌おうかな。僕はスマホのライトだけを頼りに、真っ暗な廊下を歩いてトイレに向かったんだ。トイレは僕たちが寝泊まりしている教室からまっすぐ廊下を歩いた一番端で、このトイレを使うのは僕たちの教室にいるメンバーだけなんだ。僕はトイレに着くとスマホのライトを照らしてトイレの電気をつけた。とりあえず明るければ安心するんだけどな。僕が用を足していると、個室から誰かが出てきた。え、びっくりした。先生。振り返ると見覚えのない大人が出ていった。声をかけたのに無視をしていくなんて、人としてどうなんだよ。そう思ったけど、とりあえずすっきりして僕は教室に帰ったんだ。あなたはこのお話の意味がわかりますか？普通に夜中のトイレが怖かったって話なんじゃないの？よく考えてください。トムさんは真っ暗なトイレをスマホの明かりを頼りに電気のスイッチを見つけてつけたんです。ということは、真っ暗なトイレの個室に一人でいたってことかよ。さらに見覚えのない大人ってことよね。ってことは幽霊か？幽霊の方が良かったかもしれないですよ。もし生きた人間が夜中に真っ暗な学校のトイレに潜んでいたとしたら、恐ろしすぎるわ。あの後どうなったんだろう。もしかして誰かが襲われてたりしたら。それでは次のお話です。第4話、痛いの嫌だ。俺の名前は明夫。俺はごく普通の会社員。一つだけ人と違うところは、いったたたたたたたなんだよ、ちょっとぶつかっただけなのに大げさだな。痛みにとっても弱いってこと。ちょっと触れるだけでも衝撃が来るくらい。これで大怪我でもしたら、痛みで先に死んでしまうかもしれない。それくらいひどいんだ。
神様、どうか俺から痛みを取り除いてください。痛みを感じないようにしてください。すると俺の祈りは神様に通じたんだ。翌日から何をしても全く痛くなくなったんだ。全然痛くない、全然痛くない、やったぞ。痛みのない生活ってなんて快適なんだ。それから数年後、俺は両足を切断し車椅子で生活することになってしまった。あなたはこのお話の意味がわかりますか？わかった。痛くないか試しに自分の足を切り落としてみたとか？実は実際に先天性無痛無感症という病気があるんです。この病気は生まれつき痛みを感じる神経や発汗機能をコントロールする神経が発育せず、痛みや暑さ、冷たさを感じない、汗をかかないという病気なんです。それじゃあ、もし大やけどをしても痛くないから、気がつかないで放置しちゃうって可能性があるってこと？そうです。痛みを感じなくても、肉体は機能しているので、傷が悪化してしまうんです。秋代さんの場合も、足を怪我した時に気がつかず、傷口からバイ菌が入って、どんどん悪化してしまったのかもしれませんね。痛みに弱いから、痛みを感じないようにって願ってしまったけど、本当に病気で苦しんでいる人もいるんだから、ちゃんといろいろなことを知らないとダメよね。その通りですね。それでは次のお話です。第5話、ちょうど100歳。俺の名前はマサト。今日20歳の誕生日を迎えた。なのになんで、なんでこんな牢屋に監禁されないといけないんだ。牢屋には7人の子供から大人までが閉じ込められている。そして一人一つずつの斧。一体どういうことなんだ？マサトももう二十歳か。お前みたいにいいやつと友達でよかったよ。そうか。俺はよくみんなにいいやつだって言われる。親や親戚にもマサトみたいないい子はいないとか言われるし、友達もたくさんいる。彼女だって切れたことがない。自分でも20年間環境にも恵まれてきたと思う。だけど、みんなからいいやつと言われる俺も、ただ一つだけ、人には言えないやめられない趣味があるんだ。友達と飲んで別れた後、俺はほろ酔いで自宅まで歩いていた。すると、黒塗りのバンがやってきて、突然俺を車の中に引きずり込んだ。俺が覚えているのはそこまでだ。気がついたらここにいる。やあみんな、今日は特別な人たちをここへ集めたよ。5歳、10歳、20歳、30歳、40歳、75歳、80歳の7人の男性たちだ。特別な人って一体どういうことだよ。こんな子供たちまでさらってきたのか？元気がいいね。ここにはね、罪を犯した人たちを集めたんだ。みんなでゲームをしてもらおうと思ってね。僕は何もしてない。俺もだ。お前おかしいんじゃないか？それじゃあ、君たちの罪を教えてあげよう。まず5歳の君は、生まれたばかりの弟の顔に布を押し付けて殺したね。僕は泣いててうるさいから黙らせようと思っただけだ。10歳の君、ゲームソフトが欲しくて高校生の兄を階段から突き落としたね。兄は未だに病院で意識不明。あれは兄ちゃんがゲームを貸してくれないから腹が立っただけだ。お次は80歳の君。アクセルとブレーキを踏み間違えて、ショッピングモールの駐車場で親子連れを引き殺したね。でも、認知症を装って無罪になった。装ってなんか、何のことかわからんの。75歳の君は、指名手配の銀行強盗。長年捕まってないけど、僕の目はごまかせないよ。証拠でもあるのか。40歳の君は連続放火魔。君が火をつけた家で何人もの人が死んだんだよ。捕まるまで放火を続ける気か？嘘だ、俺じゃない。30歳の君は奥さんへの DV で逃げ出した奥さんを捕まえて殴り殺して海に沈めたよね。どうしてそれは。そして20歳の君、君は正義感あふれる好青年って感じなのに、その正体は連続幼女誘拐殺人犯。
ここ最近行方不明になっている女の子たち5人は君が全部誘拐して殺害したんだよね。僕知ってるよ。おいおい、嘘だろ。もし本当ならこの中の誰よりも罪が重いんじゃないか。そう、俺のやめられない趣味、それはこのスピーカーの声が言った通りだ。さあゲームを始めるよ。この中の人たちの年齢を足してちょうど100歳になるようにして、その人たちを殺せ。残った人間は助けてあげるよ。あ、俺はあることに気づいてしまった。そうか、そういうことか。ここでもし生き残っても解放されたらきっとすぐに捕まってしまう。俺は覚悟を決めた。お前の望みはこうだろう。俺は目の前の斧で自分の首をかっ切った。あなたはこの意味がわかりますか？あの20歳のマサトは連続幼女誘拐殺人犯だったってことかよ。そうですね。声の主の意図はわかりませんけど、全員何かしらの罪を犯したことは事実のようです。やっぱり一番ひどい犯罪だから、絶対に自分が殺されるって分かって命を絶ったのかしら。でもその前に何かに気づいてたよな。あ、わかった。いたのは5歳、10歳、20歳、30歳、40歳、75歳、80歳でしょ。100歳にするには絶対に20歳を入れないと100にはならないのよ。80歳を100にするには20歳しかないから、75歳は30歳とだと105歳だし、10歳と5歳を足しても10足りない。どうやっても20を入れないと絶対に100にはならないんだ。そうなんです。マサトさんはこのことに気づいてしまったんです。だから絶対に自分が殺されてしまう、それならいっそのこと自分でと思ったのでしょうね。皆さん、今日の5つのイミコアのお話いかがでしたか？感想もぜひコメント欄で知らせてくれよな。まだまだたくさん怖い話を届けていくから、楽しみにしててね。チャンネル登録もしてくれたら嬉しいぞ。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイチーン。さあ誰が死んで誰が生き残るか。20歳が死んだから80歳が死ぬ以外はあと2人以上死ななくちゃならない。1人でも多く生き残らないとな。やめろ、年寄りを殺す気か。やめてくれ。あんただって前途ある若者を殺したんだろ。あれは事故だったんだ。あの親子が急に前に飛び出してきたんだよ。やっぱり認知症は嘘だったんだな。おう、これで決まりだな。うわー！